続いてはゲストコーナーです。来月7日土曜日に開催される群馬藤岡市民オペラ特別公演ガラコンサートについてお話を伺います。それではゲストの方をご紹介します。このコンサートにご出演のオペラ歌手新井健二さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずは新井さんの経歴をご紹介しましょう。新井さんは藤岡市出身で東京音楽大学大学院声楽専攻オペラ研究領域修了、学費免除でドイツ国立シュトゥットガルト音楽大学マスタークラスを修了しました。その後中野国際声楽コンクール第2位入賞、またオペラ公演でヴェルディ作曲リゴレットやモーツァルト作曲フィガロの結婚フィガロ役など主要な役どころを演じています。現在群馬藤岡市民オペラ代表、藤岡市民合唱団講師を務めています。新井さん、まず今回のコンサートの概要を教えていただけますか。はい、5月7日土曜日、午後5時30分から藤岡市三籠未来館で群馬藤岡市民オペラ特別公演ガラコンサートを開催いたします。現在東京を中心に活躍しているオペラ歌手4人とピアニストにより有名な歌曲、オペラ、オペレッタなどを字幕、映像、演技付きでソロ曲や抽象曲など盛りだくさんでお届けいたします。出演者はどのような方がいらっしゃるんでしょうか。出演者はソプラノ箕浦綾乃さん、同じくソプラノ宇佐美博恵さん、テノール川出光平さん、そして私とピアニストは阿久津由里さんです。新井さんはもちろんのこと、このご出演される皆さんはオペラで主要な役どころを演じられるなど活躍していらっしゃるということで、もう素晴らしい歌声の共演が楽しみですね。今回具体的にはどのような曲が演奏されるんでしょうか。はい、今回の群馬藤岡市民オペラ特別公演ガラコンサートでは、初めてオペラ歌手の生の声を聞く方にもお楽しみいただけますように、日本の有名な歌曲浜辺の歌や中山新平作曲のゴンドラの歌、パバロッティ、ドミンゴ、カレーラスの三大テノールが歌い、日本でも大変人気になりましたイタリアのカンツォーネより帰れソレントへなど、耳なじみのあるプログラムを取り入れながら、オペラの曲の中でも大変難しい超絶技巧の曲、モーツァルト作曲のオペラ魔笛より有名な夜の女王のアリアや、グノー作曲の、劇としては大変有名なロミオとジュリエット、そしてヨハン・シュトラウス2世作曲の明るく楽しく愉快なオペレッタ、コウモリなど、CM やテレビでもよく耳にする名曲名場面を、盛りだくさんでお届けいたします。そして、藤岡市民合唱団の皆様とは、ふるさと、夏は絹、もみじ、冬景色など四季折々の童謡唱歌をメドレーで一緒に歌います。また、出演者による MC など、ご来場いただいた皆さんがお楽しみいただけるように、字幕や映像、演出も取り入れた公演となっております。本当にバラエティに富んだ楽曲ですし、演出も様々あるということで、本当に初めての方でも楽しめそうですね。ここで本番で演奏される曲をなんと新井さんに少し歌っていただけるということです。今回どのような楽曲なんでしょうか。イタリアのあのカンツォーネよりあのカエレソレントを演奏させていただきます。それでは新井さん、よろしくお願いします。はい。エトリシェパルトアッティオタロンタネダストコレda sta terra dell'amore piene il cuore non torna ma non me la so non dar me suo torniento torna suo riento fammi
このステージから響いてくる、ね、歌声はこう聞かせていただくこともありますけれども、真横で聞いていると本当に響きが素晴らしいですし、リハーサルよりも声出てませんか頑張りました本当に響きがもう本当に貴重な経験ありがとうございます。ありがとうございます。もうぜひ皆さんに生で聞いていただきたいです。さて、この2年ほどですが、コロナ禍で公演が中止になったりですとか、ご苦労があったかと思います。このコンサート開催ということで、こちらに対する思いはいかがでしょうか。はい、私自身もコロナ禍で、演奏会の中止が相次ぎまして、しかしようやくですね、昨年11月におよそ2年ぶりにコンサートをさせていただく機会が地元群馬でございまして、その時に主催の方から終演後、ご来場いただいたすべての皆様が元気をもらい笑顔になってお帰りになりましたというお言葉をいただけて大変嬉しく思い、同時に私たちこう希望をお渡しする側が希望を捨てちゃいけないなと思い、また元気をお渡しする側が元気をなくしちゃいけないと強く感じました。そして決して諦めることなく立ち止まらずに、地元群馬での地域貢献活動など、より積極的に行いたいと思い、株式会社石田屋様が協賛となっていただき、地域の方々と、そして共演者の仲間たちと協力し合いながら、今回のコンサートを開催するに至りました。本当にこの皆さんの思いがこもった渾身の歌声をぜひお聞きください。改めて群馬藤岡市民オペラ特別公演ガラコンサートは5月7日土曜日に藤岡市の三籠未来館小ホールで開催されます。午後5時開場、5時30分開演です。座席は全席自由で、前売り券が2000円、当日券2500円、中学生以下は1000円となっています。チケットは群馬藤岡市民オペラまたは三籠未来館で販売しています。詳しくは群馬藤岡市民オペラ事務局、電話 050-3695-5916 または、ご覧のメールアドレスまでお問い合わせください。それでは最後に新井さんからテレビをご覧の皆さんに PR をお願いします。はい、最近私はのほほんバリトンというニックネームでも活動しておりまして、インターネットなどでのほほんバリトンと検索していただくと、私のホームページやツイッター、YouTube 動画などをご覧になれると思います。そこに、今回の公演のことや、今後の群馬での活動のことも更新していきたいと思いますので、ぜひご覧いただけたら嬉しいです。とても癒されそうな名前ですねぜひ皆さんチェックしてみてください。新井さん、ありがとうございました。ありがとうございました。今日は5月7日に行われる群馬藤岡市民オペラ特別公演ガラコンサートについて、オペラ歌手の新井健二さんにお話を伺いました。新井さん、今日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。